こんにちは、パーカッションの高文です。ゼロから始めるパーカッションタンバリン編。この動画ではタンバリンでのリズムパターンの作り方について解説していきます。リズムパターンが自分でいろいろ作れるようになると、何より楽しいっていうのがありますけれども、それプラス楽曲に対してですね、様々にアプローチすることができるようになりますので、ぜひ参考にしてください。ゼロから始めるパーカッションのシェイカー編をご覧になった方ならわかるかと思うんですけれども、僕のメソッドっていうのはアクセントのパターンをですね、こうパズルみたいにいくつか組み合わせて一定の周期を作ってリズムパターンを作るというやり方です。具体的に見てみましょう。今までにやったシングルとダブルのアクセントの一覧がこちらです。ドン。シングルから順番に A、B、C、D、 ダブルから EF、G、H と名前を付けました。今回はこの8つの中から、好きなものを選んでリズムパターンを作っていきます。まずは参考として H と C の組み合わせでやってみます。まず H がタ、ツ、ツ、タというアクセントなのでタ、ツ、ツ、タ、これを叩いてからこのまま続けて C のアクセントツ、ツ、タ、ツというのを、叩きます。ツ、ツ、でまた最初の H に戻ってタツツタ、 C を続けてツツタツ、流れでやるとこのようなパターンが作れます。ダブルを叩く方法が手のひらを使って叩く方法と腕を使って叩く方法と回転させる方法があったと思うんですけれども、それぞれ練習してみて最終的には自分が一番やりやすいもの、または楽曲に合っているものを選んでください。では H、C のパターンを腕を使う方法でやってみます。続いて回転させる奏法です。はい、こんな感じでいろんなアクセント、いろんな叩き方の組み合わせでリズムパターンを作っていきます。試しに僕が作ったのをいくつかやってみますので参考にしてみてください。まずは G と C の組み合わせです。続いて A と E の組み合わせ。では少し長くして H、C、B、A の組み合わせでやってみます。いかがでしょうか。こんな感じでですね、もう簡単にリズムパターン作ることができますので、もうパズルのように遊びながらいろいろ試して、リズムパターンを作ってみてください。こんな感じでパーカッションのレッスンや情報発信をしておりますので、よろしければぜひぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。また。